はい、こちら今回もモッテキーナ藤枝店です。フィギュア台ね、いろいろ新しいの出たので挑戦していきたいと思います。それではやっていきましょう。よし、やっていきましょう。まずはベジット取っていきたいと思います。どうかな。はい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 、お、まあまあ動くね。けど頭の方かな、ちょっと頭の方行ってみるか。ここら辺かな。あー、当たっちゃうか、どうでしょうか。あ、いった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 、ギリギリだね。いいとこ行ったよ。さあ動くかな。ほらこっちだよ、こっちだけどちょっと難しそうだね。今回はね、特別に窓を開けさせていただいてプレイしております。若干アームがねじれてるかな。あー、バーに当たった、やべえな。ここら辺かな、アーム広いんでね、大胆に行きましょう。おい、入った、動け、おい、あとは手前のバーに乗せちゃえばいつものパターンっすよ。どうかな。あ、きちか。お、来た。おー、ちなみに今こんな感じね、角を当てていきましょう。どうでしょうか、入るかな。はい、食った食った重いんだ、ケツが重いんだこれ。さあどうかな、なんとか持ち上げてくれればね、持ち上げてくれればいけるけど、ほいはい、本日はね土曜日です。めちゃくちゃ混んでおります、藤枝鑑定団。平日の夜来るとね結構空いてるんですよ。やっぱね土曜日は違いますね、爆発力が。オッケー、ゲット。よし、レム取っていきます。鳥山明作品縛りかと思っただろう。そんなことないぜ。はい、行きましょう。あー、ちょっとミスったね。次はちょっとバー手前で大きく動かしたい。どうかな。おー、ちょっと動いた。さあさあさあ、手前攻めでね、手前動くってことは手前でしょ。当たり前のこと言ったな今。ほーい、もう一発同じとこ。どうかな。よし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 、地道だが来ている。これね、おそらく新作なので、まあまあ鑑定団さんといえど難易度それなりなんですよ。あ、やべ、だがこっから、はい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 、この可愛さっすよ。ちょっと下からいきますよ。ほらこのクオリティですよ。しかも顔もこんなに可愛い。難易度高めに設定してても当然かなと思います。おい、言ってもまだ1000円使ってないでしょ。おい、どうかな。あとちょっとじゃないこれ。若干アームの可動範囲がねギリギリになってるのが気になるけど、まあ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 大丈夫っしょ。どうかな。はいはい、うわ、こっからきっちりかも。奥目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 だけど角入っちゃった。はい、ビビりました。ほい、おっしゃ、長かった、ゲットしました。めっちゃ可愛いじゃん。もう一回見せておきます。下のアングルからいきましょう。この可愛さ、この衣装の作り込み、そしてこの顔、やばいね。このバニー可愛すぎ。あざっす。お次は肉のバニー取っていきたいと思います。お決まりの網タイツのやつですね。今日はバニーの日です。取ってる最中に決めたけどね、めっちゃ動くじゃん。オッケーオッケーオッケー。あ、ごめん、こんな感じです。ガチでこれもう人だね。はい、こんな感じの顔してます。可愛いです。はい、現実に戻りましょう。ゲットしないとね始まんないから。どうかな。箱が滑るからうまく爪が滑って箱に当たっても大丈夫です。ミクさん動かないじゃないですか。こっちかな、こっちが動いてくれれば。
ウィーンって言ってますね。これ窓開けないと分かんないね。結構ギチギチな機械ですねこれ。リモキャッチャーってね、こんだけねどでかくても中ほぼ空洞ですからね。見かけがね変わってってるだけです、おそらく。おお、動いた。まだ俺が鑑定団に勤めてた時ね、壊れた UFO キャッチャーを解体したんですよ。その時ね、マジでねめっちゃ重い割に全然中空洞。さあさあさあ、乗るかな。これで乗らんか。これはおい、どうかな。まあ同じとこ行きましょう。おい、これいいんじゃない。このパターンは持ってきなパターンだわ。さっきのパターンと一緒。どうかな。ウィーンとアナログな音がしています。今日はかなりよく噛む日です。おお、なんだ今の偶然は。あとちょっとだぞ。行きましょう。行きましょうすらも言えんくなってるから。ちょっと滑舌が危ういかな今日は。おい、どうかな。おい、今ちなみにこんな感じです。真横から見るとまだまだ全然乗っている。よし、行こう。どうかな。はい、角持ち上げろ。持ち上げてくれ。そっち乗るか。けどチャンスだぞこれ。こんな感じです。こういうのマジ怖いから。決めれなきゃ恥ずかしいからね。はい、どうかな。動画撮ってる人はねそういうとこ気にするんですよ。ダイエットーます。まあまあまあ、よいしょ。めっちゃ可愛いなこれ。もう一回じゃあ撮っときましょうか。はい、こんな感じです。はい、可愛い。次行こう。はい、最後はアニマかな、撮っていきたいと思います。はい、可愛い。行きましょう、ガンガン行きましょう。もうこれはねパパッとって、はい、最後はうまいみたいな感じのところを見せたい。さあ初動はどうでしょうか。はい、来い。はい、動く。来ました、超動く設定。そしたらこれは奥で、奥行きます。はい、はめちゃいましょう。さっさとさっさと。はい、入った。はい、教科書通りのプレーを見せております。あとは角を持ち上げて、ちょっとこれはミスったか。はい、こういうこともあります。リベンジ行きましょう。どうかな、入るかな、入らない。これはしくっております。はい、一回ね単調なプレーをお見せしたんで、かなちゃん見ていきましょうか。はい、かわいい。はい、では早速戻りましょう現実に。ではカードを狙っていきたいと思います。カードが欲しいよ、カードが。持ち上げたいんだ。おお、やったぜ。はい、最後は順調に決まりました。はい、めっちゃかわいい。もう一回見ときますか。はい、ブレデかな。はい、超かわいいです。こんな服でデート来たらやばいっしょ。やばいっしょしか言ってないけど。はい、はい、お疲れ様でした。結構ね撮れましたね。最初の方地獄だったけど。って感じでね、モテキーナ藤枝店たくさんねフィギュア台あります。結構動けます。なのでうまい人一発で撮れるかもね。はい、って感じで次回見てください。バイバイ。